この度アース製薬さんがみんなのシリカという新しいお水を7月末に発売されましてですね、このお水聞いたところによると非常に和食に適しているというふうに聞いておりますので、私も料理人の端くれとして使わないわけにはいかないと、早速このお水を取り寄せまして、今回はみんなのシリカで作る豚団子と夏野菜のだしあんかけ定食作っていきたいと思います。まずはやっぱりね、お水のままいただくと、非常に柔らかいすっきりした味わいです。確かにだしとか食材を生かしそうな感じしますね。下支えしてくれるというか、ちょっとねこれから作るの楽しみです。まず肝になるだしですね。かつおだしを取っていきます。かつお節 30g にみんなのシリカが1リットルと、この比率でいつも僕はだし取ってますので、同じようにやっていきたいと思います。まずお水を入れていきますと、で火つけて、で沸騰するのを待ちます。お湯が沸いたらかつお節入れていきます。さっきね飲んだ感じだと非常にいいお出汁が取れそうな感じしますですね。しっかりとつけて火を止めて、このまま、下にかつお節が落ちるまで冷ましていきます。で先ほどのかつおだしを冷ましてこしたものですね。ちょっと味見してみたいと思います。いただきます。非常に奥行きのある味わいですね。旨味は強いと思います。で鰹節って結構酸味で安いんですけど、酸味がかなり抑えられてる気がしますね。でこのお出汁使って豚団子と夏野菜のだしあんかけ定食作っていきたいと思います。まずお米、みんなのシリカと、洗った白米です。ではまずお米を炊く準備ですね。水、みんなのシリカを入れていきます。でこのままちょっと浸水させておきますね。5分10分ぐらいで十分かと思うので。でこの間にお味噌汁の準備をしていきます。かつおだし、油揚げ、大根で赤味噌使ってます。赤味噌がねこのだし合うなと思ったので、鍋にかつおだしで火をつけます。だしを温めている間に、具材を切っていきます。まず大根で、同じぐらいのサイズに油揚げも切っていくと。だしが沸いたらここで大根のみまず投入。油揚げコク出しなんで最初に入れちゃうとちょっとブヨブヨになりすぎちゃうんで、後の方で入れて油出してあげる感じでちょうどいいかな。でこれで2分ぐらいでしょうかね、煮ていきます。ただここで油揚げ入れていきます。ちょっと一煮させると油揚げの油が少しだけ浮いてくるんですね。そうするとちょっとだけこってり仕上がる感じで、火一番弱くしてここでお味噌溶いていきます。味噌だまりがないかをしっかりと確認しつつ、これでお味噌汁 OK ですね。ただここからお米を炊き始めたいと思います。火つけます。お米もいろんな炊き方あるんですけど、鉄の鍋とかだとこういうなんか火口が強いところ、火の勢いが強いところで一番強火で、吹いてきたら一番弱火で10分っていうのをやってるんですけど、土鍋の場合って熱伝導良すぎて強火のところで一番強火にかけた時に残るんですよね、余熱が。だから土鍋の場合は一番弱い火口を使って一番強火にして、沸騰したら一番弱火にして10分目安で、その後蒸らし5分とか。ただ次の料理、豚団子と夏野菜のだしあんかけを作っていきます。野菜がナス、オクラ、トマト。トマトは味が濃いものがいいと思います。でかつおだし、塩、醤油、みりん、酒、非常に一般的な調味料を使ってます。でごま油で、あと水溶き片栗ですね。で豚ひき肉の豚団子にするので、豚ひき肉、薄力粉、胡椒、塩、あとお酒で、お好みですけど少しこの大根おろしとすりおろし生姜乗せてもいいかなと思います。まず野菜の下処理ですね。トマトこのまま入れても口当たりもちょっと悪いし、味絡みが良くないので湯むきします。ちょっとだけ切れ目入れてお湯の中にと。茹ですぎるとね身が崩れちゃうんで。じゃあ冷水取ります。冷水取ってペロンと入れていく。こうするとあんが乗るんですよね。
この状態の皮むけてるトマト。豚の団子を作ります。非常に簡単にしました。どちらかというと団子メインというより野菜メインにしたかったので、そんなにたくさんのお肉じゃないですね。豚ひきに薄力少々、胡椒、お塩で、ちょっと柔らかさ出すためにお酒入れます。練る。丸くしておくと、こんな感じかな。お米から湯気がボーっと出てますね。でちょっとだけ開けるとすごい沸騰してる状態です。もわーんと。はい。そしたら一番小さい火にしてタイマーで約10分。はい。これで置いておきます。そしたら他の野菜の下ごしらえいきます。でまずナスですね。半分にカットして、で隠し包丁ですね。これもあんが絡みやすいように。でオクラは軸を取って、でヘタを切り落とす。この状態。ちょっとオクラを板ずりしておきます。昔毛がすごく太いのが生えてて、その毛を取るためと言われてましたけど、僕は色上げのためにやってますね。火入れした時にちょっと鮮やかなものになる。さあだしを合わせておきます。さあかつおだし、ここに酒、みりん、醤油でお塩。割とだからキリッとした味ですね。お砂糖も入ってないし、甘さはもうみりんだけなんで、これで OK です。そしたらナス火入れしていきます。ごま油ですね。ちょっと香り。並べていきます。で全体油噛んだら均等に油かませ。でこの状態で中弱ぐらいでちょっと丁寧に焼いていきます。だんだんこうやって焼き目もついてね。でこれ1回ぐらい焼きます。で今こう表面をして分かります？こう3ミリぐらいしっかり火入ってる状態で、これ裏面どんどん焼いていくとどんどんこれが深まっていきます。ちょっとお米の中に見ます。今こんぐらいですね。ちょっとこの時点で味見をし、あと蒸らしでいきます。火止めて5分ぐらいかな、置いときましょう。でナスこれでだいたい8割ぐらいオクラ入れていきます。オクラもそんなに神経質にならなくていいですね。ちょっと表面の青臭さ取るぐらい。そしたら合わせ調味料入れていきます。お塩が沈殿している可能性あるので、もう一回よく混ぜて、でオクラとナスちょっと味寄せて、そしたらここの隙間に肉団子で、これ沸騰してから入れないとアクが浮くんで、できるだけ沸騰してるところに入れてってあげてください。肉団子は下が固まってきたら一回ひっくり返す。最後にトマトちょっとだけ煮ます。表面とろーんとするまで。そしたら具材一回取り出します。もう盛り付け体制に入ってしまう状態で、今水分がこれだけ残ってる。これをあんにします。で沸騰したら水溶き片栗で、片栗臭いのでしっかりと煮立てて、でこのあんをかけます。でお好みで、僕は結構大根おろし好きなんで大根おろしと生姜たっぷり。そしたらお米の様子見ましょう。ガーンとしっかり炊けてますね。こんな感じでしょうか。汁温まったら完成ですね。朝ご飯そのまま行きたいですよね。せっかくねみんなの尻から炊いたから。
うん、お米が甘い。すごいお米の甘みうまみが立ちますね。いや美味しい。これおにぎりにしたら最高のお米ですよ。日本人の美味しいお米、あのお米美味しいねって言われる味です。まさにお味噌汁。まっすぐ素直な出汁ですね。油揚げと大根の味がしっかり出る逆に。でお味噌ちょっと少なめにしたんで、十分肉団子しっかりとあんを絡めバウンド。めちゃめちゃ美味しい。ナスワンバウンド。肉団子野菜肉団子野菜で交互に生きるというね。確かに和食に合う、すごいお水だと思います。皆さんもぜひみんなのシニカを見かけたら和食作ってみてください。ごちそうさまでした。